はい、一発撮りいきます。皆さんご視聴いただきありがとうございます。金田一37歳の事件簿、2024年9月25日公開号になりますね。ファイル128になりました。サブタイトルが氷川の付箋っていうことですね。ポストイットの付箋です。こちらでいきましょうか。前回までで、氷川が音羽ブラック PR 社庶務係の、氷川鏡がですね、音羽ブラックが入っている建物の屋上から落ちたと、いうことで、ヘーパイストスの犠牲者になってしまったんですね。で、このヘーパイストスがそもそも何者かということなんですけど、高藤の部下ということか、それでですね、なんでヘーパイストスの存在が明らかになったかっていうと、オミノユウト十二神ヘルメスを名乗っていましたね。綾瀬の事件の犯人でした。フミちゃんの元彼にあたります。彼が告白というか告発した文章、告白と言ってますけどね、金田一主任のすぐそばにヘーパイストスを名乗る人物がいるよと。で、ヘーパイストスの監視下に金田一君は事実上置かれていると。それに金田一君自身もそのオミノの告白文を見て気づかされたっていうことになるんですね。はい。それで氷川が落ちちゃって、そのトリックなんでしょうかの中で容疑者が今のところ3名出てきました。1人が金田一君の所属する部署の部長の鹿爪で、2人目が警備員の松浦、そして3人目が金田一君の部下で、金田一37歳の事件簿におけるヒロイン的ポジションですね、葉山マリンちゃんと。本当にこの3人の中に犯人がいるんでしょうか。当チャンネルでは、先週までにですね、先日までにというか、この事件の犯人、実行犯をヘーパイストスの正体、内神田博、金田一君の直属の上司の課長ですね、彼なんじゃないかっていうふうに推理しました。その辺どうなのかな。ちょっと内神田と、松浦に関してはファイル128で登場してないんですよね。で、鹿爪もほんのちょっとワンシーン出てきたくらい。マリンちゃんに関してはこの後説明する通りいくつか出てきてはいるんですけどね。そう簡単には解けないぞと。推理に奔走する金田一君を尻目にヘーパイストスは何やら自信満々なんですけど、その真相はいかほどでしょうかっていうところですね。で、128の本編に参りましたと。大衆酒坊かな、大衆酒場じゃないですよね、大衆酒場か、佐伯っていう文字を書くのかな。斎藤さんの斎の字っていろんなパターンありますけど、それの斎の横棒2本じゃなくて示すになっている字かな。佐伯くすおとか、違うか、あれは横棒2本でしたっけね。はい、そんな感じね。だから金田一君と真壁警部が、お互い37歳38歳になって居酒屋で落ち合ってるんですけど、金田一少年の事件簿の頃っていうのを見てみると、なんか金田一君と真壁がこうやって大人になって酒場で会ってるっていうこと自体、なんかすごい新鮮な感じしますよね。真壁なんてもうなんか高校生推理作家でプライドの塊でしたし、で、金田一君に関してもちょっとあのね、学園七不思議の真相編かな、なんか真壁に対してね、あんたまだそんなこと言ってんのか、天才高校生推理作家さんよみたいなね、そんな挑発的なこと言ってましたし、そういうシーンに比べれば大人になって2人ともだいぶ丸くなったなっていう印象ありますよね。でですね、金田一君は、真壁には伝えてなかったけども的な感じで、前回読者にはおおむね見せてくれたイヤリングの件、出してましたね。イヤリングをちゃんと、小さな袋に入れて、なんかこう小さいジッパー付きの袋、具体名出しちゃうと小型ジップロック的な、そういうような袋に入れてるんですよね。この辺後処理というか、なるべく現場に近い状態で真壁に渡そうとしたのは金田一君昔から手慣れた感じですもんね。で、真壁に説明しているくだりはそんなに新情報はないかなと。で、そこへ現れたのがなんとマリンちゃんだったわけなんですね。金田一君の動向を監視しているのかどうなのか、本当監視下に置かれているっていうところから見ると、なんかヘーパイストスとやっていることは、やっていることだけは似ていますよね。マリンちゃんがヘーパイストスまではここでは断定しませんけどね。それで、真壁が押し強えなという通り、マリンちゃんはずいずい来るわけですね。もうずいずいっていうのが擬音で出てますし、金田一君もなんかタジタジ気味ですし、ちょっとこれはなんかマリンちゃん意図してやっているのか、単にいつも通りの好奇心の塊なのか。でもいつも通りの好奇心っていうのも、ちょっとこう、ここに来ると
なんか一時的にでも怪しく感じてしまうんですよね。で3人して生ビールを飲みながらお酒を囲むわけなんですけど、マリンちゃんが来る前と後とでまあだいぶ空気変わってますよね。マリンちゃんはそうだな、まあ今回その氷川が自分で落ちちゃったのか、あるいは誰かから落とされたのか、それをどちらかというと真壁にもうほぼほぼ直接聞いちゃってるんですよね。誰かがやっちまったのかと。でその下りでマリンちゃんちょっと興味深いことを言うんですよね。屋上には鍵がかかってたんじゃないかと。この件ね、ちょっとこう、ツイッターとかでも見て、なんかここどうなんでしょうねみたいに言っていた読者の方もいたようなんですけど、私個人的にはね、私個人的にはですけど、このシーンはマリンちゃんが言ってるんだったらそんなに違和感ないかなと思うんですよね。というのも、マリンちゃんは、事件があった日のほぼほぼ近い時間帯に倉庫に行っていたと。それで倉庫の鍵を取りに行くために、出入りしていたんですね、警備室に。鍵を取りにですよ。だから、まあ、本当に警備室行って、で、倉庫に鍵取りに行っていたかどうかは別として、マリンちゃんはもう警備室に出入りすることも慣れた感じですし、直属の先輩というか直属の上司である金田一くんの許可を取らなくても、警備室に出入りできたと。ということは、どこの鍵がどんな風に揃っているかっていうのを概ね把握できた立場なのではないかと。今回の氷川落下の事件に関わらずね、お入社間もない頃から、なんならもうちょっと具体的に言うなら入社して新人研修を終えて、さあいよいよ業務に入りましょうね、葉山マリンさんみたいになってから、その警備室には自由に出入りできたのではないかと。で鍵を取りに行くこともできたし、そこで並べてぶら下がっている屋上の鍵というのも見ることが容易にできたのではないかと。だったら屋上に鍵がかかっているっていうことも当然マリンちゃんは事件関係なく分かっていたでしょうし、あとはそうだな、その分かっていたでしょうし、屋上から落ちちゃった人がいるよっていうのを松浦なり誰かから聞いていた可能性もありますしね。でそんなマリンちゃんに真壁は水を向けるわけですよね。氷川のことで何か知ってることないですかと。そしたらマリンちゃんは思い出すようにして、なんか金田一主任に関しては厳しく当たってたと。その辺どうなんですかね。なんか氷川の意思で厳しく当たっていたのか、あるいは氷川に金田一主任には厳しく当たりなさいみたいに指示していた人物がいるのか、まあ、もしこの指示していた人物と前回のマリンちゃんが言うように、その氷川が事件直前くらいまで打ち噛んだから厳しくこう詰められてプレッシャーかけられてた、それで残業が多かったみたいなことを言ってましたんで、もしかしたら打ち噛んだの指示で氷川は金田一くんに強く当たるようにしていたっていうような可能性もないですかね。で氷川はマリンちゃんに対しても金田一主任のことをいろいろ聞いてきたと。これはマリンちゃんの証言ですね。で金田一くんがそうだよって同調するように、なんか経費通してくんなかったりとかね、漫画なのに経費通してくんなかったりくれなかったりとかじゃない、くんなかったりなんですね。まあでもよっぽどこう話し言葉に近いというか、ちょっとこうなんでしょうね、荒っぽい感じ、あえてそういう表現をしているのかなと。で出張生産とかも、函館異人館ホテルの時の五木さんと咲くんの会食を結局金田一くん自腹切ることになったんですけど、その理由になったのがファイル128のサブタイトルでもある氷川の付箋だったんですね。要は交際費、まあ、飲食の交際費を経費で落とせませんかって金田一主任が申請あげたんですけど、庶務の氷川が突っ返してきたと、突っぱねたってことですね。それが業務に関係ない方との会合は認められないよと、そういうことを言ってるんですけども、金田一くんがここでハッと気づくわけですね。よくよく考えてみたらフリーライターの五木さんですよ。で帝国映像の咲くんね、業務に関係ないとどうして言えるのかってことですよね。金田一くんの会社のお仕事だと、まあ、PR 事務所というか、広告代理店とはちょっと違うのかな、イベント PR 会社みたいな立ち位置だとすると、そうだな、まあ、イベント企画とか、まあ、それに合わせた、何でしょう、広告制作、チラシとかね、パンフレットとかも作るかもしれませんし、ノベルティがあるっていうふうに言ってましたし、まあ、ノベルティ反則グッズとかかな、もしかしたらなんとかイベントみたいな、夏場だったらうちわとか作ったかもしれませんし、まあ、いろんなグッズありますよね。あとホームページ制作とか SNS 発信もやったかもしれない。そうなると
まあ、帝国映像、映像会社の咲くんが関係ないとは言い切れませんし、まあ、それに関してもろもろ記事を書いたりだとかっていう必要も出てくるかもしれませんので、フリーライターの五木さんも無関係とは言えないはずだと。うん、で金田一くんが経費精算のなんか申請上げるときに、五木さんってこういう人ですよ、咲くんってこういう人ですよっていうのを正直に言ったかどうか、あるいはそもそも書面以上の説明をしたかどうかっていう点も含めて、描かれてないんですけど、まあ、金田一くんの驚きようからすると、申請書類以外の情報をほぼ出さないままだったのに業務に関係ない人っていうのを断定できたのはおかしい、そんな風に言ってるように解釈できるんですね。で、あとはなんか酒のラベルにいろいろ書いてあるんですけど、これは関係ないかな、今日も魚昔をまあ、関係ないです。はい、何でもないです。酒のラベルね、気になる方はファイル128の酒のラベル何書いてあるか見てみてください。で、あとはそのもし金田一くんじゃねえや、五木さんと咲くんが関係しているかどうかっていうのを判断できるんだとしたら、企画書を見ている人、内神田か鹿爪か葉山マリン、3人のどれか。まあ、私何も言ってないですよみたいなことをマリンちゃんは言っていますし、本当かもしれませんけどね、それはね。だけど3人のうち誰かが俺のことで氷川鏡とコミュニケーションを取ってたと、金田一くんはこれ断定しているんですね。で、まあそのコミュニケーションを取ってた人物が真犯人ヘイパイストスだっていうのは、まあ、読者視点でも間違いないかなと思うんですね。だけどその辺は口に出さずに心にしまっておく金田一くんですよ。マリンちゃんは金田一主任どんなことを考えているんだろうみたいな不思議そうな表情ですよね。これは素でこの表情なのか、あるいは何でしょうね、このマリンちゃんの表情の裏に何かあるのかな、どうなんでしょうね。その辺は気になりますけどね。で、真壁がこう心の中でなんかこう読者向けにサポートというかフォローというかしてくれてるんですよね。氷川鏡は睨んだ通り十二神と内通してたことで、まあ、消されてしまったのかなと。だからそれ以上この酒場のシーンではあんまり詳細な情報は触れずに終了っていうことになるのかな。で、日付変わりまして、で服も変わってますね。マリンちゃんは襟なしの、まあ、スーツというかジャケットというかそういうの着てたんですよ、居酒屋のシーンだとね。でも別日、まあおそらく翌日だとは思うんですけど、ここで襟付きのシャツになってますね。シャツというかジャケット、ブレザー、どういう言い方をすればいいの、ちょっと私ファッションに詳しくないんですけど、とりあえずここを境に服は変わってますよと。だからベルトのトリックとかあるんですけどね、まあ、松浦が犯人にしても内神田鹿爪が犯人にしても、ベルトもしかしたら処分しちゃったかもしれないですね。でよくよく見てみたら会議室のシーン、内神田も映ってるか、この後頭部、白い髪の人が内神田ですよね。でマリンちゃんがついにリゾートイベント中心人物として進めていくと。でなんかちょっとこう恰幅良さそうな中堅ベテランくらいの社員さんもいますし、この人もしかしたら課長クラスとかかな。まあ、鹿爪部長に対して内神田課長一人体制じゃないでしょうし、この人ももしかしたらね、頑張れ葉山くんの人が、まあ、もう2人目以降の課長なのかもしれませんし、まあ、その辺はもしかしたら、もしかしたらよ、内神田が犯人だったら、ここで頑張れ葉山くんって言っている人が金田一くんの新しい上司になるかもしれませんしね。で金田一くんはマリンちゃんの発表を全く聞いてないようですね。事件のことが気になって仕方ないと。だから合間を使って密室作って、で騒ぎに乗じて警備室に鍵をこっそり戻したと。で騒ぎのあと警備室に行くまでの間、出入り口の防犯カメラ調子が悪く、まあこれは犯人がどうにかしたんでしょうね。雪夜叉の加納理恵の時じゃないですけど、あんなに大々的にガッとやったわけじゃないでしょうけど、何らかの形でカメラを調子を狂わせたと。まあ、後に戻しているんだったら、なんかそうですね、金田一シリーズの過去の事件で当てはめるとしたら、なんか電波とか波長をちょっとこう、まあ、乱したりとか、そういうようなことをしてたのかな。まあ、金田一君の言う通り、なんかすっきりしないわけなんですよ。高藤の直の弟子、直属の弟子だから、まあ、美学にこだわるだろうと。合鍵さえあればできる密室をあの男がわざわざっていうことなんですよね。だからもしかしたら屋上の鍵は、とりあえず氷川が屋上に上がってくるまでは、そうだな、とりあえず氷川が眠ってしまって、で、犯人がどうにかした後、ちょっとこの辺ね、
合鍵ですよね。だからもしかしたらその氷川との屋上のシーンを作るために鍵を開けました、終わった後に閉めましたみたいな、そういう一筋縄な出来事じゃないのかもしれない。そんな可能性もありそうですよね。それがちょっと今回の終盤にも効いてくるんでしょうけど、で、ジップラインっていうのをまあ画面で見せつけられたんですけど、そうですね、こりゃ流行るわなんていうトンチンカンなことを言ってるんですけど、その直後にベルトの金具が変わっていることに気づいたと。まあだからジップライン式にベルトにロープか何かを通してっていうのは、当チャンネルでの先日の推理とは共通する部分はあるんでしょうけど、ちょっと下から引っ張った説なんか微妙ですね、というか、はっきり言っちゃうと違いそうですね。違和感の正体が金田一くん完全に分かったと。それで会議そっちのけで屋上に駆け出していくわけなんですね。屋上の鍵をだから警備室に取りに行ってからの屋上ってことですよね。会議ほったらかして主任のくせに大丈夫なんですかね。立場危うくないかな。まあでも事件の謎が解けちゃえばお役御免というか、なんかなんだろう、不問に付される感じになるんですかね。で、真壁に電話しながら屋上に駆け上がる金田一くんですよ。もう前半行ってるんですね。そういえば麗華ちゃんが誘拐された時もなんか20分以内に4キロ走るくらいなことを言って、もともとまあなかなかの走力ですよね。朝7時くらいに4キロ20分で走ってたから、どうだろうな、私ちょっとあの長距離走るの苦手なんで、なんかそれだけ走れるんだったら17歳時点とはいえね、すごいなと思いますけどね。で、金田一くんは屋上に上がってきていろいろ見渡すわけなんですよ。見渡してる先は隣のビルと思われるところの階段の踊り場。まあ頑張ればいけない距離ではないのかなと。で、反対側に行くとちょっと遠めの、まあやっぱり近くのビルと思われる階段の踊り場。まあだからここからジップライン的にロープを通したっていうことなのかな。だとするとなんかこんな関係ない隣のビルとかにわざわざロープ通せますかね。どうなんだろう、そこはまた犯人とは別の協力者がいたのかな。だけど金田一くんはここで言うわけです。謎は全て解けちまったと。全部金田一くんにとってはつながっちゃったわけですね、いろいろね。で、天空の密室のトリックが分かっちゃえば犯人は自然に分かっちゃうっていうことなんですね。あの人物に絞られるって言っている犯人は誰なのかですよ。皆さんこの時点で犯人誰だと思いますかね。ちょっとよろしければこの動画のコメント欄にこういう理由でこの人犯人じゃないかなと思うっていうふうに入れていただけると大変ありがたいです。だからもうなんかこういうことが行われたよイコール犯人はあの人ってことなんですよね。それはだから特定の誰かしか使えないアイテムがあったからとか、あるいはそうだな、まあある一人しかできないような作業だったからとか、まあ、持ち物とか作業とかで一人に必然的に絞られるっていうことになったから、金田一くんの中で犯人は分かっちゃったっていうことなんでしょうね。だから次回ファイル129のあたりでは犯人を追い詰めるような展開になってくると思うんですよね。だからシルエット状態だとしても犯人はあなただみたいなことを言い出すでしょうし、あとそうだな、もしかしたら犯人がバレてしまうかもしれない。ちょっとこうどんな形で犯人暴くか気になりますけどね。あえて全員がいる場所で、その関係者全員がいる場所でっていうことはしないのかもしれないですしね。もしもそうだな、その金田一くんの上司にあたる鹿爪打ち噛んだのどちらかが犯人なのだとしたら、なおさらその人と金田一くんとマンツーで行くかもしれませんし、まあ協力者呼んだとしても真壁警部くらいかなと、そういったところだと思うんですよね。だからファイル129でどんな形で犯人を追い詰めていくかっていうのも気になるところですよね。はい、まあそんな感じかな。ファイル128最新話公開日当日の感想動画でした。ということで、ちょっとねごめんなさい、なんだろうな、この暑さの都合でちょっとね午前中のうちに一回収録チャレンジしたんですけど、ちょっと撮ってるカメラが熱持っちゃってあんまりうまくいかなかったんですよ。それで撮影時間改めてちょっとやり直してこの一発撮りなんですけどね、ちょっとごめんなさい、なんかいろいろ都合あってね、はい、ダメだったんですけど。あと皆さん今回ね、なんか
台風がいろんなルート通ってきてちょっと大変なことになってましたけど、皆さん豪雨とか大丈夫でしたかね。雨の影響いかがでしたでしょうか。私が住んでるあたりは、まあ、雨の日が多かったなくらいでどうにか済んだんですけどね、はい、皆さんも外出される際は怪我や事故などお気をつけくださいということで、ではまた数日後の深掘り会でお会いしましょう。ではまた。